悪魔に取り憑かれてしまったある一人のシスターのお話でございます。悪魔が書いた手紙が実在するという話でございます。この都市伝説で不透明な部分が多い。なるほど、ね、頭いいしね、嘘か本当かわからない。この世には明るみに出ることのない闇の噂が存在し続けている。あなたは信じきることができるだろうか。毎週金曜都市伝説のコーナー。金曜かな、ちゃんと言うんだ。久々の久々の都市伝説。何だってことはちゃんと金曜日に上がるんでしょうね。まったくやらないでしょうね。7分ですよ、ね、試しがね。本日も都市伝説いかしてことやってきました、土手澤さんです。ありがとうございます。ありがとうございます。悪魔にまつわる都市伝説。おぉ、ルシファー。自己紹介だ、自己紹介。自己紹介じゃねえわ。誰がデビルやねん。ああ、取り払わないで。言うとりますけどね。取るな。悪魔に取り憑かれてしまったある一人のシスターのお話でございます。妹？シスター、妹のシスターじゃなくて、あの教会でこう祈る方のシスター。ああ、ゲーム。まあでも言うてね、まあ悪魔に取り憑かれた人の話なんて言うて結構ありふれてるじゃん。まあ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 。だが今回話すのは悪魔に取り憑かれた人物の中でもさらに異例な出来事が起きてしまった人のお話です。おお、楽しみですね。興味深いです。悪魔に取り憑かれてしまった状態で手紙を書いて、お悪魔が書いた手紙が実在するという話でございます。おお、でしかもその手紙っていうのが、はい、もう待って全くの未知の言語で書かれてて、誰にも読まれなかった、解読ができなかったとされる手紙なんですよ。すげえ。そんな人のね、お話を今日は喋っていくということで、はい、早速喋っていきたいと思います。おい、今から約300年前の話なんですよ。おい、イタリアのシスターのお話。そのシスターの名前がマリア・クロシフィッサ・デラ・コンチェツアーノという。いやもういいよ、いいよ、いいよ。めっちゃ練習したでしょ。マリアでいい、マリアでいい。絶対練習したでしょ、もう。何回練習したのこんな長い名前でも4つに分ければ意外と覚えやすいです。いいよ、マリア・クロシフィッサ・コンチェツアーノ。いらん情報いらないのよ、もう。まあ、マリアさんがまあ普通に修道院で働いていまして、ある日目が覚めると手がもうインクまみれだったと。ほうほう。で部屋を見渡したらもう部屋の隅っこに手紙があったと。でその手紙を見たら見たこともないような言語でもうズラズラズラって書かれてて、はい、そういうのが置いてあったんだけど、はい、証拠的にはもう手にインクまみれだったっていうのと、朝目が覚めたらもうそこに手紙があったから、もう証拠的にはマリアさんが書いたもの。ただマリアさん自身は一切その記憶がないということで、どういうことなんだろうって考えに考え抜いた結果、私が眠っている間に悪魔が取り付いて、その間に悪魔がもう勝手に書いたんだと。なるほど。結論付けました。なるほど。やったー。はい。でまあこれはもうやべえもんだってなって、300年前から現代に至るまで大切に保管され続けたという、その手紙が実在しているんで、ちょっとそれを見てもらいましょう。おー、見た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 。画像がこちらでございます。はい、それがこちらでございます。おー、すげえ。私の名前はルシファー。勝手に書いてください。勝手に書いてください。書いてあるね、数字が。そうだね、数字書いてあるね。数字読めるな。これは数字読める。英語、これは数字なの。1676。ああ、うん、しかも300年前だから、まあ、私は神だ。あ、違うね。この国に未練を。いや、多分正義が言うんだから合ってる。大体合ってる。お前は誰だ。すごすぎる。何これ、サイコパス読めるやつだ。お前は誰だって書いてある。そう、お前は誰だ。確かに言うっぽいけどな。で、まあこんな感じでね、はい、まあ、意味わかんない文字が羅列してますと、はい、この手紙、なんとなんとなんとです、300年経った現在、解読に成功したんですよ。おー、進化したね。それ素晴らしい。が僕なりの順序があるからやめろ、それ。じゃあもう300年も解読できなかったのに、うん、何がきっかけでこれ解読成功したんやって、ちょっと気になるじゃないですか。確かに。ああ、なるね。この
手紙を読み解く鍵となったものがダークウェブサイトという来ました。ダークウェブサイト、エロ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 界のなんか奥底みたいな。まあなんかいろんなやばい闇のね、そうそうそうものが情報とか売られてる、そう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 、感じのやつです。このサイトの中にある暗号解読ソフトを使って解読に成功したんですよ。ミボにナレーションしてもらえば、あ、そうしようかな。結構うまい。神、キリスト、聖霊はずっしり重い存在である。神は人間を死すべき定めから解き放つことができると考えている。しかしこのシステムは誰のためのものでもない。神は人間によって考案されたという内容なんですけど、はいはいはい、ちょっといいですか、はい、運命を定めっていうのやめてみましょう。お前、神は人間を死すべき定めから、神は人間を死すべき定めから、死すべき定めから。アニメ見すぎやで、お前。鬼滅の刃とか見てばっかだからそうなんだ。この手紙に書かれてる内容を一言でパッて言うと、キリストアンチなんですよ。まあ一番最初に神キリストは重い存在であるって言ったじゃん。これだけで言ったらよくわかんない、重い、まあ重大ですわ、結構厳かな存在です、重いですわという意味とも取れるし、まあ重いっつってるからまあ重荷とも取れる、まあ神は人間にとって重荷だ、ちょっと邪魔くさいっていう意味とも取れるから、まあこれだけではよくわかんない、はい、次です。神は人間から死すべき運命から解き放つことができると言っております。死ぬ運命から解き放つってことで不老不死できますよって言ってるんですよ、はい、あれって思うじゃん、アンチっつってる割には、うん、めちぎって神を肯定してるなみたいな、ね、次の文章なんですよ。しかしこのシステムは誰のためのものではないと、ここで一気に否定入ってます、はい、確かに、はい、この不老不死だろうが何だろうがこのシステムは別に誰のためのものではないと、別に役に立ちませんと言ってるわけです、はい、でこの次の文でも最大な決め手です、はい、神は人間によって考察された、人間が作ったってことですね。そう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 、キリスト教っていうのは、はい、まず最初に神がいて、この神が人間を作ったっていうのがもうキリストの根本的な考え。これを真逆よ本当に、はい、人間が神作って言ってることからもうここで真っ向でも全否定してるんですよ、はい、でこのことからこの悪魔の手紙っていうのはキリストアンチっていうのを表してるわけです。果たしてこのような内容を300年前っていう今よりも宗教が絶対的な時代でした、はい、こんな時代のシスターがこのようなことを書くかねっていうことで、これは間違いなく悪魔の手紙だってなってるわけですよね。なるほど、まあ、今までの話はちょっと軽く整理します。300年前に、イタリアのシスターが目を覚めたらインクだらけで部屋にわけわかんない手紙があったと。それは全然読むことできなかったけど現代になって解読してみたらそれはアンチキリストでした。でこっからなんですけど、気になる点がいくつかあるんで、それをちょっと洗い出していきたいと思います、うん、まあ、証拠があるのかってことですね、うん、そういうことです。そこなんだよね、結構この都市伝説で不透明な部分が多いんで、まず1、マリアさんの証拠が弱いっすよね、まず、うん、そうなんだ、弱い、そんな朝起きて手がインクだらけでしたもういくらでも言い回しできますから、うん、確かに。2、修道院が300年間も悪魔の手紙を保存するのってちょっと違和感ないですか、うん、神の場所だから。そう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 、キリスト教っていうのはもう悪魔を忌み嫌うもんじゃないですか、逆アンチみたいなもんだよね。しかも当時は魔女狩りってあるじゃん、うん、魔女狩り、ちょっとちょっとでも悪魔にその取り憑かれているみたいな、うん、ちょっとでもそういう証拠があったら魔女裁判にかけられてもすぐ処刑するような時代よ、うん、マリアさんも普通は処刑されるんですよ。まあそうだね。なのにもピンピンしてるし300年も大事にしてるのがまずおかしい、はいはい、3つ目、これが結構決め手となってくるんですけど、このわけわかんない言語をまあ解読した結果、ギリシャ語とラテン語とかまあその他いろいろ 3,4 個ぐらいの言語がごちゃ混ぜになって構成されている手紙ってことが分かったんですよ。そうなんだ。マリアさんって当時からしたら珍しいめちゃめちゃ勉強できる人だ。でこの多数の言語に精通しているこのマリアさんだったらこのようなごちゃ混ぜになっている手紙を作るのは決して不可能ではないんです。まあさっきも言いました、宗教の世界は絶対です。この時代は自由な表現が制限されていたじゃないですか。なるほど。そこでどうやったら自分が自分の考えを世界中に発信できるかと考えた結果が、悪魔に取り憑かれたふりをして手紙を書くことだったのかもしれないよねっていう話なんですよ。なるほど、頭いいしね、そういうのを全部考えてね、やってくるとね。そうそうそう、マリア説が濃厚。そう、マリア説が濃厚なんですこれ。すげー。でしかも当時っていうのはその魔女狩りとかいうねキリスト教の負の歴史も存在しているよね。その葛藤に悩みに悩み抜いた結果、この書かれることになったこの悪魔の手紙っていうのは当時のキリスト教の
裏側の負の歴史を指し示す貴重な資料となることでしょう。信じるか信じないかはあなた次第です。かっけー、おー、言葉のチョイスかっこよかった。いいよ、もともと辿っていけば300年解読されないワードを作っておいて、300年後に解読されてるっていう事実がちょっと怖い。そう、確かにね、もう300年バレないんだよ。相当すごいよね、もしマリア説だとしたら、うん、よう作ったらってなる。そう考えるとガチ悪魔説はありえるんです。あー、まあ確かにね、相当強い悪魔角度がすごい強さのレベル。星7の8とかの話ちょっとでも面白かったらチャンネル登録よろしくお願いします。それでは次の年です。どうしましょう。スキピやめろ